10番線に当駅始発快速川口区行きが参ります。青い線や黄色い線までお下げください。この列車は6両です。8時45分発快速山梨新幹線川口湖行きの入線です。黄色い線までお下がりください。3両のみ、次、3番線11時6分、快速小道田駅の自由席車両です。前の3両と後ろの3両のみ、12時6分の快速小道田駅自由席車両です。中尾の4号車から7号車は5席の指定車両となります。中尾の4号車から7号車は5席の指定車両です。自由席ご利用のお客様は3番線到着の11時26分の小道田駅は前の3両と後ろの3両です。特急列車開始101号10時38分。ご乗車くださいましてありがとうございます。ホリデー快速ビュー山梨号の小口沢駅です。自由席は前より1号車、2号車、3号車と後より8号車、9号車、10号車の前より後より3両ずつが自由席です。4号車と5号車はグリーン車の指定席、6号車と7号車は普通車の指定席です。ご利用の際にはそれぞれグリーン券、指定席券が必要です。グリーン券、指定席券をお持ちのお客様、号車番号と座席番号をよくお確かめの上ご利用ください。次は勝沼ぶどう橋に停まります。車内に段差、階段がございます。お降りの際は足元にご注意ください。勝沼ぶどう橋です。やめたやめた。すごい高いところにいる感じがする。おはようございます。いや
に到着いたします。お出口は右側です。山梨町出ますと次は伊佐温泉に停まります。普通列車の松本行きを降りましたので3番線、この後11時26分です。一部電車のホームの間広く空いている箇所がございます。お降りの際は足元にご注意ください。まもなく山梨市です。松本行きご利用のお客様は降りましたホームでお待ちください。この後11時33分の発車です。お降りの際には車内に落とし物お忘れ物なさいませんようご注意ください。伊佐温泉に到着です。車で甲府駅に到着いたします。甲府駅到着ホームは1番線です。お出口は左側です。甲府を出ますと次は岩崎に停まります。普通列車ご利用のお客様は普通列車の松本行きは1番線からこの後11時59分です。特急列車スーパーあずさ11号松本行きは降りましたも1番線、この後11時29分です。特急列車ご利用の際には乗車券の他に特急券が必要です。身延線ご利用のお客様、身延線南甲府東花輪方面普通列車の梶ヶ沢口行きは4番線11時36分です。身延線ご利用のお客様、到着ホームの後より身延線ホーム4番線にお乗り換えください。お降りの際には車内に落とし物お忘れ物なさいませんようお手回り品今一度お確かめの上お降りください。まもなく甲府に到着いたします。この列車は車内に階段差がございます。お降りの際は足元にご注意ください。
乗車くださいましてありがとうございます。臨時ホリデー快速ビュー山梨号の小淵沢行きです。この先宮崎終点小淵沢の順に停車をしてまいります。自由席は前より1号車、2号車、3号車と後より8号車、9号車、10号車の前よりと後よりそれぞれ3両ずつが自由席です。4号車と5号車はグリーン車の指定席、6号車と7号車は普通車の指定席です。ご利用の際にはそれぞれグリーン券、指定席券が必要です。この電車のお手洗いは前よりから3号車、5号車、8号車。この電車のお手洗いは前よりから3号車、5号車、8号車の3カ所にございます。次は宮崎に停まります。あと2分少々のご乗車で終点の小淵沢に到着いたします。あと2分少々のご乗車で終点の小淵沢です。1番線の到着お出口は右側です。1番線到着お出口右側です。小淵沢より先引き続き中央線ご利用のお客様と神戸線ご利用のお客様お乗り換えです。小淵沢より先引き続き中央線ご利用のお客様、信濃境、富士見、青柳、茅野、上諏訪、下諏訪、岡谷、塩尻方面。普通列車の松本行きは降りましたの1番線から12時40分です。神戸線清里、延山、桜平方面、普通列車の小諸行きは4番線から1時13分までお待ちください。お降りの際には車内に落とし物、お忘れ物なさいませんよう、網棚の上、座席の周り、窓枠のところなどお手回り品、今一度お確かめの上お降りください。本日は JR 東日本中央線臨時ホリデー快速ビュー山梨号をご利用くださいましてありがとうございました。担当車掌八王子に行く若菜続きでご案内いたしました。お降りの際には車内階段段差がございますので足元にご注意ください。終点の小淵沢に到着いたします。ご乗車ありがとうございました。まもなく終点の小淵沢に到着いたします。1番線到着お出口は右側です。お降りの際には車内に落とし物、お忘れ物なさいませんようご注意ください。この電車は回送電車となります。引き続きのご乗車はできませんのでご注意ください。終点の小淵沢です。